マスターシロチャンネル。出ると両手に押したらリセットだからね。それで戻って立ち直ってください。できへんと。じゃあ奥田さん、奥田さんに。やばいな、台風とか来て足は倒れるのとかようあるやん、なんか。シートが風を受けて倒れてる。ねえ。大変大変。文章を作るのもエクセルだよね。我々は文章なんです。エクセル？いやいや、だから別にそれで他で使ってお願いします。じゃあちょっとね、カラーはしてもらいますね。はい。一番いい。あ、ちょうどいいんですか。うん。よいしょ、じゃあ撮りますね。はい。久々さす感がするか。
はいね。止めてよかった。ちょっと動画撮らせてもらってるから、ちょっと最後ちゃんと仕上げるかな、一回な。ちょっとヘルメットかぶると潰れるけど。空、雲、お日様輝いて、今日は二人の晴れ舞台。調子がいい時も具合が良くはない時も